うん、冷たいな。何なんだよそれ。初動が遅かったじゃないか。確実に政府は失礼だよ。よく言いますね自民党の方、ヤジで失礼だよとかルール守れとか。失礼だよ、どっちだ。聞き違いじゃないでしょう。はっきり聞こえましたよ。質疑質疑じゃない、おかしい。こんな全く心のない、答弁されてるから言ってんじゃないですか。はい、質問続行じゃないですよ。全く答えてないじゃないですか。もう言ったからそれで終わり。それで済むんだったら大臣は石井大臣じゃなくてもいいですね。総理大臣はあの方じゃなくてもいいし、内閣は今の内閣でなくてもいいですよ。そんな仕事で済むんだったら心込めて仕事してくれよ。税金で食べてんだから、心からお願いしてんですよ。こっちは皆さんも現場行って声聞かれたでしょ。それを伝える機会がここしかないじゃないですか。災害対応を真っ先にやらずに博打を解禁する、内容グラグラ、ほとんど何も決まっていない、300を超えるような中身もスカスカ、後で決めます、後で決めます、先送り、これだけの依存症者がいるのに、より依存症者を生み出すようなことを誰のために政治やってんだよ。